すべての食べ物は冷蔵庫に入れるべきという常識は、実は半分だけ正しいお話なんです。私は30年間、食品保存と栄養素の変化を研究してきた食品科学博士の藤井健一と申します。冷蔵庫は確かに現代の素晴らしい発明品ですね。でも驚くことに、すべての食べ物を守ってくれるわけではないんです。一部の食品は冷蔵庫に入れた瞬間から成分が変わり始めるんですよ。栄養素が壊れて、場合によっては有害物質まで生まれることもあります。見た目は問題なくても中身は完全に変わってしまっているんです。皆さんが健康のために冷蔵保存していた食べ物がかえって問題を起こす可能性があるということです。私が研究室で数百種類の食品の冷蔵保存前後を比較分析したところ、結果を見て本当に驚きました。当然だと思っていた保存方法が、食品の化学構造そのものを変えてしまうんですね。特に低温に敏感な熱帯果物や、でんぷん含有量の高い根菜類は、冷蔵庫環境で急激な変化を受けます。今日の動画では、冷蔵庫に入れると、かえって有害になる食べ物7つを科学的に指摘していきます。単に味が落ちるだけでなく、私たちの体に実際に影響を与える変化なんです。特に4番目にお話しする食品は、間違って保存した後に高温調理すると、発がん性物質が生成される可能性があり、本当に注意が必要です。多くの方が良い意図で冷蔵保存されますが、結果は正反対になることが多いんですよ。30年間食品を研究しながら、数多くの実験データを確認しましたが、冷蔵庫が万能だという信念が、どれほど危険かお見せしたいんです。食品ごとに最適な保存温度と湿度が違うんですからね。特にシニア世代の皆さんは、もっと注意していただきたいんです。年を取るほど栄養素の吸収率が落ちるため、食べ物から最大限の栄養を取り出さないといけませんよね。ところが間違った保存で栄養素がすでに破壊された食べ物を召し上がったら、健康管理がうまくいくはずがありません。今日この内容を最後までご覧になれば、冷蔵庫の扉を開けるたびに、どの食べ物を出して、どの食べ物をそのままにすべきか正確にわかるようになります。こんな常識、初めてお聞きになりましたか？コメントで教えてください。少し前、私の古一陣だった67歳の山本さんが健康相談の中で、こんなお話をされたんです。先生、私はトマトをいつも冷蔵庫に入れています。そうすれば新鮮に長く保存できますよね。私も微笑みながらお聞きしました。そのトマト、もしかして味が少し薄くないですか？香りはいかがですか？山本さんは本当に驚いていらっしゃいました。以前に市場で買ってきたトマトは香り高くて甘かったのに、最近冷蔵庫から出したトマトは水っぽくて味がほとんど消えたとおっしゃったんです。最初は最近のトマトの質が悪くなったのかと思ったそうです。でも実はそうではなかったんです。これは単なる味の問題ではありません。冷蔵温度がトマトの遺伝子活動を止めてしまって風味成分が作られなくなったんですね。山本さんはそのお話を聞いて、すぐにその日からトマトを室温に置き始めました。1週間後に電話がありました。家族みんながこれが本当のトマトの味だねと言っていたそうです。似たような事例がもう一つあります。私の研究室の同僚のお母様である73歳の鈴木さんはバナナを冷蔵庫に入れる習慣があったそうです。バナナがあまりにも早くこなすので、冷蔵庫に入れればゆっくりこなすと思っていらっしゃったんですね。ところが1日経つだけで皮が真っ黒に変わり、果肉も柔らかくなったそうです。鈴木さんはバナナが傷んだと思って、毎回捨てていらっしゃいました。
よく見てみるとバナナは熱帯果物なので、冷たい温度に極度に弱いんです。細胞壁が損傷しながら酵素が爆発的に活性化して、活変が早く進むんですね。これも冷蔵庫が作った問題でした。このように私たちが当然だと思っていた。冷蔵保存習慣が食べ物の本質を完全に変えてしまうことがあります。今日この動画でお話しする内容は、皆さんの食品保存方法を完全に変えることができる大切な知恵なんです。最後までご覧にならないと、最も危険な食べ物についてのお話を見逃してしまいます。もしまだチャンネル登録と高評価を押していらっしゃらなければ、今すぐ押してください。このチャンネルは皆さんの健康的な食生活を応援します。最後までご覧になれば、なぜ今すぐ冷蔵庫の中の一部の食べ物を出さなければならないか、はっきりとお分かりになります。最終章に出てくる冷蔵庫完璧整理法をご存じなければ、今までの努力が無意味になる可能性があります。特に6番目と7番目の食べ物は、ほとんどすべての家庭にある、よくある食材なんですが、大半の方が間違って保存していらっしゃいます。冷蔵庫についての間違った信念を破り、本当の新鮮さを守る方法を一緒に学んでいきましょう。それでは今から冷蔵庫が帰って、毒に変える7つの食べ物を一つずつ見ていきます。最も多くの方が間違って保存される食べ物から始めましょう。それはトマトです。トマトは赤くて硬ければ新鮮だと思いますよね。だから冷蔵庫に入れればもっと長く保存できると信じています。でもこれが大きな誤解なんです。冷蔵温度はトマトの香りと甘みを作る遺伝子の働きを止めてしまいます。トマトが本来の味を出すには、特定の酵素が継続して働かなければならないんですが、冷たい環境ではこの酵素が眠ってしまうんです。アメリカのフロリダ大学研究チームがこれを精密に追跡したところ、13度以下で保存したトマトは、なんと500個以上の遺伝子が不活性化したそうです。私が直接お会いした67歳の山本さんもこの問題で悩んでいらっしゃいました。冷蔵保存後にトマトの香りが完全に消えて食感も水っぽくなって、最初は傷んだのかと思ったそうです。でもよく見てみると冷蔵庫の温度が細胞壁を弱くしていたんですね。トマトは室温保存が原則です。特にヘタを下に向けておけば、水分損失を減らすことができます。日光が強く当たる窓際は避けてください。ビニール包装は必ず外してください。ビニールの中で湿気がたまると、かえってカビが早く生えます。皆さんのお宅のトマト、もしかして、今冷蔵庫にありますか？すぐに出してみてください。2番目にお話しする食べ物はバナナです。バナナも多くの方が冷蔵庫に入れる果物です。早くこなすのが嫌で冷蔵庫に入れれば、ゆっくりこなすと思いますよね。ところがこれがかえって逆効果になります。バナナは熱帯果物なんです。13度以下の温度では細胞膜が損傷しながら、酵素が制御不能状態になります。ポリフェノール酸化酵素が過度に活性化しながら、皮が1日で真っ黒に変わってしまいます。73歳の鈴木さんが、まさにこの経験をされました。冷蔵庫に入れたバナナが1日で真っ黒に変わっていたんだと思って捨てていらっしゃったそうです。もっと大きな問題は果肉なんです。皮だけでなく中の果肉も柔らかくなって甘みが消えてしまいます。バナナのでんぷんが糖に変換される自然なプロセスが冷蔵温度では異常に進行するんですね。バナナは15度から20度の間の室温で吊るしておくのが一番良いです。バナナ掛けに吊るしておけば圧力を受けないのでもっと長く保存できます。あまりにも早くこなすのが心配なら、ヘタの部分をラップで包んでください。エチレンガスが出る部分を塞げば
熟成速度が遅くなります。すでによく熟したバナナは、皮を剥いて冷凍するのが、むしろ良いです。スムージーを作るときに使えば、ちょうど良いですよ。3番目の食べ物は蜂蜜です。蜂蜜は天然の抗菌食品なんです。数千年間腐らないと知られていますね。ところがこの蜂蜜を冷蔵庫に入れる方が意外と多いんです。夏場は特にそうですね。ところが冷蔵保存された蜂蜜を見ると白く結晶化している場合が多いです。蜂蜜はブドウ糖と果糖でできているんですが、10度以下の温度ではブドウ糖が結晶として固まってしまいます。見た目には砂糖が混ざったように見えて、質感もザラザラになります。もっと大きな問題は蜂蜜の抗菌成分である過酸化水素生成酵素が不活性化するということです。ニュージーランドのワイカト大学研究で、この事実が確認されました。72歳の田中さんは冷蔵庫で固まった蜂蜜を見てカビが生えたと思って、丸ごと捨てたとおっしゃいました。本当にもったいないことですね。蜂蜜はもともと結晶化することがある食品ですが、冷蔵庫では、これがもっと早く激しく起こります。蜂蜜は18度から24度の間の室温で密閉保存するのが一番良いです。蓋をしっかり閉めて空気が入らないようにしてください。結露が生じないように注意してください。冷蔵庫に入れると扉を開け閉めするたびに、温度差で水分が染み込んでしまいます。そうすると蜂蜜が発酵したり、変質する可能性があります。皆さんは蜂蜜をどこに保存していますか？棚の上が最も安全です。4番目の食べ物は本当に重要です。それはジャガイモです。ジャガイモは多くの方が長く保存しようと、冷蔵庫に入れますよ。特に夏場はもっとそうです。ところがこれが本当に危険な選択になることがあるんです。ジャガイモは冷蔵温度で、でんぷんが糖に変わります。普通ジャガイモはでんぷんの塊ですよね。ところが5度以下の冷たい環境に置かれると、でんぷん分解酵素が活性化して、糖分に変換されるんです。見た目にはわかりませんが、中身が甘くなってしまうんですね。問題はこの糖分が多くなったジャガイモを高温で揚げたり焼いたりすると、アクリルアミドという発がん性物質が生成されるということです。欧州食品安全機関が警告した内容ですが、冷蔵保存したジャガイモのアクリルアミド生成率が通常保存したジャガイモより3倍も高かったんです。61歳の小林さんは冷蔵庫に保存したジャガイモを取り出して天ぷらを作ったところ、色がひどく茶色に変わって苦味まで出たそうです。これがまさに糖分が過度に多くなった証拠です。ジャガイモは12度から15度の間の暗い場所で保存してください。紙袋に入れたりカゴに入れておくのが良いです。光を受けるとソラニンという有毒物質が生まれるので、暗い場所が必須です。緑色に変わった部分は必ず切り取ってください。ジャガイモを玉ねぎと一緒に保存される方もいらっしゃいますが、これも避けなければなりません。玉ねぎから出るガスが、ジャガイモを早く芽が出るようにさせてしまうんです。5番目の食べ物はニンニクです。ニンニクは私たちの食卓で欠かせない食材ですね。特に日本料理にもよく入りますよね。だから事前に皮を剥いて、冷蔵庫に保存される方が多いです。便利ですからね。ところがこれが問題になります。ニンニクの最大の長所は、アリシンという抗菌成分なんです。これが私たちの体の免疫力を高めて、血管の健康にも役立ちますよね。ところが冷蔵保存をすると、このアリシンを作る酵素がだんだん減っていくんです。低温と高い湿度環境で、ニンニクの抗菌成分が半分以下に減少するという研究結果があります。70歳の佐藤さんは剥いたニンニクを
冷蔵庫の密閉容器に入れておいたところ、1週間で取り出してみたら、中までカビが広がっていたそうです。冷蔵庫だから安心していたのに、かえって湿気のせいでもっと早く、傷んでしまったんですね。皮が剥かれたニンニクは、保護膜がないので冷蔵庫の湿気と、他の食品の匂いをすべて吸収します。ニンニクは通風の良い、乾燥した涼しい場所に保存してください。網袋やメッシュの袋に入れておくと良いです。剥いたニンニクは1週間以内に使い切ってください。残ったものはオリーブオイルに浸して冷凍室に保存するのがむしろ良いです。冷蔵庫で芽が出たニンニクをそのまま使う方もいらっしゃいますが、芽が出ると栄養素が芽にすべて抜けてしまって、本体は味もなく効能も落ちます。6番目の食べ物はパンです。多くの方がパンを冷蔵庫に入れますが、特に食パンやバゲットのようなパンを冷蔵保存される場合が多いです。カビが生えるのが心配ですからね。ところがパンは冷蔵庫で最も早く老化する食品の一つなんです。パンの主成分であるでんぷんは、冷蔵温度で再結晶化が早く起こります。これをでんぷんの老化というんですが、0度から5度の間が、でんぷん老化が最も早く進む温度です。冷蔵庫の温度がちょうどその範囲ですね。64歳の高橋さんは食パンを冷蔵庫に入れて2日後に取り出したら、石のように硬くなって驚いたとおっしゃいました。パンが硬くなるのは水分が飛んだからではありません。でんぷん構造が変わりながら、水分をぎゅっと掴んでしまうからです。だから冷蔵保存したパンは、食べるときに硬くて、飲み込みも悪くなります。パンは室温で密閉保存するか、冷凍保存するのがずっと良いです。1日2日以内に食べるパンは、室温密閉容器に保存してください。それ以上保存するパンは、1枚ずつラップで包んで冷凍してください。冷凍温度ではでんぷん老化がほとんど起こりませんからね。食べるときにトースターで軽く焼けば、焼きたてのパンのようにサクサクで美味しくなります。冷蔵庫はパンの最大の敵だということを、ぜひ覚えておいてください。7番目の食べ物は玉ねぎです。玉ねぎも多くの方が冷蔵庫に入れますが、特に半分だけ使って残った玉ねぎをラップで包んで冷蔵庫に入れますよね。ところが丸ごとの玉ねぎは絶対に冷蔵庫に入れてはいけません。冷蔵庫の高い湿度が玉ねぎを早く柔らかくしてしまいます。玉ねぎはもともと乾燥した環境を好む食材なんです。冷蔵庫の 80% を超える湿度は玉ねぎの皮を湿らせてカビを誘発します。69歳の伊藤さんは玉ねぎを冷蔵庫の野菜室に入れておいて、1週間後に取り出したら、水が出ながら腐り始めたとおっしゃいました。もっと大きな問題は冷蔵保存した玉ねぎが早く芽を出すということです。芽が出ると玉ねぎの栄養素が芽に移動しながら本体は味も栄養も落ちてしまいます。玉ねぎは通風の良い涼しくて暗い場所に保存してください。網袋に入れて吊るしておくか、カゴに入れておけば良いです。切った玉ねぎだけ冷蔵保存が必要です。断面をラップで密着させて包んで、密閉容器に入れて冷蔵保存してください。この時も3日以内には使い切るのが良いです。玉ねぎとじゃがいもを一緒に保存すると、お互いのガスの湿気で早く傷むので、必ず分けて保存してください。このようにな夏の食べ物を見てきました。食べ物一つ一つに科学的な原理が隠れているんです。冷蔵庫が万能だという考えをもう捨てなければなりません。各食品の特性を理解して、適切な温度と湿度を合わせることが本当の新鮮さを守る方法なんです。次には冷蔵庫を賢く使う生活の中の習慣を一緒に整理していきます。冷蔵庫をきちんと使うには、
基本原理から知らなければなりません。冷蔵庫内部の平均温度は3度から5度の間です。ところがこれがすべての食品に同じく良い環境ではありません。ある食品にはこの温度がぴったりですが、あるものにはかえって有害なこともあります。冷蔵庫の中でも位置ごとに温度が違うということもご存知でなければなりません。冷蔵庫の扉側は実際に最も暖かい場所なんです。扉を開け閉めするたびに暖かい空気が入ってきますからね。だからここには調味料や飲み物のように温度に敏感でないものだけを置くのが良いです。牛乳や卵を扉側に置く方が多いですが、これは本当に良くない習慣です。冷蔵庫の一番下の野菜室は湿度が最も高いです。85% から 90% まで上がることもあります。野菜は水分が必要なので、ここに保存するのが正しいです。でも先ほどお話ししたトマトやバナナは、ここに入れてはいけませんね。野菜と果物はなるべく分けて保存してください。特に冷気が直接当たる場所は避けなければなりません。冷蔵庫の棚ごとに用途を分けて使えばずっと効率的です。上段は調理済み食品やの凝り物のおかず、中段は乳製品や豆腐のようなタンパク質食品、下段の引き出しは野菜専用に使うのが良いです。皆さんのお宅の冷蔵庫はどうですか？もしかしてすべての食べ物が一度にごちゃごちゃに入っていませんか？冷蔵庫の中の湿度は平均 80% を超えます。これがカビの繁殖にはとても良い条件なんですね。だから蓋をきちんと閉めることが大切です。密閉されていない食べ物は匂いもお互いに移るし、水分も蒸発してしまいます。結露が生じたらすぐに拭き取ってください。冷蔵庫の扉を頻繁に開け閉めしないことも大切な習慣です。扉を開けるたびに暖かい空気が入って温度が上がりますよね。この温度変化が細菌増殖を促進します。特に夏場はもっと気をつけなければなりません。冷蔵庫の扉を開ける前に何を取り出すか事前に考えて開けば時間を短縮できます。1日に何回冷蔵庫の扉を開けますか？思ったより多いと思います。エチレンガスを出す果物があります。リンゴ、バナナ、トマト、キウイ、桃のようなものですね。こんな果物は他の野菜と分けて保存しなければなりません。エチレンは熟成を促進させる植物ホルモンなんです。これが他の野菜に触れると早くしおれさせてしまいます。例えばリンゴとレタスを一緒に保存すると、レタスが1日でしおれるのをご覧になれます。ブロッコリーや人参もエチレンガスに敏感ですぐにしおれてしまいます。透明な容器よりゆっくり呼吸する紙包装を使うのが野菜にはもっと良いです。トマトとリンゴを一緒に置いたことがありますか？そうするとトマトがもっと早く柔らかくなります。冷蔵庫の掃除はどれくらい頻繁にされますか？最低月に1回はしなければなりません。カビの胞子と細菌が冷蔵庫の中の壁面で静かに繁殖していますからね。目に見えないからといってないわけではありません。特に扉の隙間や引き出しの底は水気がたまりやすいので、もっと気をつけなければなりません。掃除するときはお酢水を使ってください。お酢は天然の殺菌剤です。水にお酢を少し混ぜて、布巾に浸して拭き取れば、匂いも取れて細菌も除去できます。扉の隙間は重曹を軽く振りかけて、歯ブラシでこすればきれいになります。皆さんのお宅の冷蔵庫は、最後にいつ掃除されましたか？冷蔵庫に食べ物をあまりいっぱいに詰め込まないでください。冷気の循環ができなければ、まんべんなく冷たく維持できません。特に後ろの壁面に食べ物をぴったりつけておくと、その部分だけ凍ってしまうこともあります。
60% くらいだけ入れるのが最も効率的です。冷気が自由に動き回りながら、すべての食品を均一に冷たくできますからね。賞味期限管理も大切です。古い食べ物は前側に、新しい食べ物は後ろ側に配置してください。潜入先での原則ですね。スーパーでもこうしていますよね。家でも同じように適用すれば、食品ロスをぐっと減らせます。特におかず類は作った日付を小さなシールに書いて貼っておけば、いつ作ったか一目でわかります。冷蔵庫の温度計を一つ入れておくのも良い方法です。冷蔵庫がきちんと作動しているか、目で確認できますからね。3度から5度外示されているか、たまにチェックしてみてください。温度が高すぎると食品が早く傷み、低すぎると一部の食品が凍ってしまいます。特に夏場は冷蔵庫の温度設定を少し下げる必要があるかもしれません。冷蔵庫の匂い管理も気をつけなければなりません。キムチの匂い、魚の匂い、ニンニクの匂いが混ざると冷蔵庫を開けるたびに不快ですよね。重曹を小さな器に入れて冷蔵庫の片隅に置いてください。重曹が匂い分子を吸収してくれます。月に1回ずつ交換すれば良いです。コーヒーかすも良い消臭剤です。コーヒーを飲む方はかすを捨てずに乾かして、小さな容器に入れて冷蔵庫に置いてみてください。活性炭に劣らない消し臭効果があります。レモンの皮を入れておくのも良い方法ですね。冷蔵庫の後ろ側の掃除も忘れないでください。冷蔵庫の後ろにはホコリがたくさん溜まります。このホコリが熱放出を妨げて、冷蔵庫の効率を落とします。年に2、3回は冷蔵庫を少し前に引いて後ろ側のホコリを掃除機で吸い取ってください。電気代も節約できて、冷蔵庫の寿命も伸びます。冷凍室の管理も大切です。冷凍室はマイナス18度を維持しなければなりません。この温度で細菌活動がほとんど止まりますからね。でも冷凍室にもむやみに入れてはいけない食べ物があります。レタスやキュウリのような水分の多い野菜は冷凍すると細胞が破裂して解凍後に水っぽくて美味しくありません。冷凍するときは空気を最大限抜いて密封してください。空気が残っていると冷凍やけどができて食品表面が白く変わって味が落ちます。ジッパー袋を使うときはストローで空気をぎゅっと吸い出して密封するのが良いです。真空包装機があればもっと良いですね。冷凍食品にも賞味期限があります。肉は3ヶ月、魚は2ヶ月。調理済み食品は1ヶ月くらいが適当です。それ以上保存すると味が落ちて、栄養素も損失します。冷凍室の中の食べ物にも日付を書いておく習慣をつけてください。それでは最後に今日のすべての内容をまとめながら今すぐ実践できる革新のコツをお話しします。今日の動画でご覧になったように、冷蔵庫は食べ物を守ってくれる頼もしい助け手ですが、同時に栄養を奪う存在にもなり得るんです。トマトの香りと味を作る遺伝子は冷蔵庫の中で消えて、バナナは1日で黒く変わり、蜂蜜の抗菌酵素は止まってしまいます。ジャガイモは糖分が増加しながら、発がん性物質を作る危険が生じて、ニンニクはカビに簡単にさらされます。パンはでんぷん老化で硬くなり、玉ねぎは柔らかくなって早く傷みます。冷蔵保存が新鮮さの象徴という常識は、もう捨てなければなりません。すべての食べ物を冷蔵庫に入れるのが正解ではありません。代わりに食品ごとに適切な温度と湿度を守ってあげれば栄養素と味の両方を生かすことができます。これが本当の新鮮さを守る方法ですね。トマトは室温の暗い場所で熟成させて、バナナは吊るして保存し、
じゃがいもは涼しい場所に置いて、パンは冷凍する加湿温密閉保存するのが正しいです。間違った冷蔵習慣が積もると、私たちの体に徐々に問題が生じます。栄養素が破壊された食べ物を食べると、細胞がきちんと機能せず、免疫力も落ちます。特にシニア世代には、こんな小さな違いが大きな影響を及ぼすことがあります。老化速度が速くなり、各種疾病にさらされる危険が高まります。私が30年間食品を研究しながら、お会いした数多くの方々が、単に保存方法だけを変えたのに、健康が良くなったとおっしゃいました。反対に正しい保存習慣を身につければ、同じ食べ物もずっと健康的に召し上がることができます。トマトのリコピンはきちんと保存したとき、抗酸化効果が倍増して、ニンニクのアリシンは血管の健康を守り、じゃがいもは安全に調理できます。バナナのカリウムはきちんと吸収され、蜂蜜の酵素は生きていて、パンは美味しい食感を維持します。これらすべてが保存方法一つだけを変えても可能なことなんです。今日すぐにできることは本当に簡単です。今冷蔵庫の扉を開けてみてください。トマトがあれば取り出して、食卓の上や台所の棚に置いてください。蜂蜜は戸棚の棚の上に移してください。じゃがいもは暗い涼しい場所に、紙袋に入れて保存してください。ニンニクは通風の良い網袋に入れておいてください。バナナは掛けに吊るしておいて、パンは室温密閉容器か冷凍室に移してください。玉ねぎは通風するカゴに入れておけば良いです。この7つだけを変えても、食品の栄養素損失を大きく減らせます。味もずっと良くなりますよ。30年間食品を研究しながら、私が確信しているのは、小さな習慣の変化が健康を守る、最も確実な方法だということです。大げさな健康食品や高価な栄養剤より、今食べている食べ物をきちんと保存することが先です。皆さんが毎日食べる食べ物の質が、すなわち皆さんの細胞の質になります。細胞が健康でなければ体が健康で、体が健康でなければ活気ある老後を過ごすことができます。冷蔵庫の使い方一つをきちんと知るだけで、生活の質が変わることがあります。私は数多くの研究と臨床事例を通じて、これを確認しましたし、皆さんも十分に経験できます。冷蔵庫の棚ごとに用途を整理して、週に1回は冷蔵庫の中を点検してください。古い食べ物は思い切って捨てて、新しい食べ物は適切な位置に配置してください。冷蔵庫の扉は必要な時だけ開けて、月に1回はきれいに掃除してください。こんな小さな習慣が集まって、健康的な食生活を作ります。今日の動画はいかがでしたか？もしかして皆さんもトマトやバナナを冷蔵庫に入れていらっしゃいましたか？それともじゃがいもやパンを冷蔵保存していらっしゃいましたか？皆さんの冷蔵庫習慣と今日の動画を見て帰る計画が終わりでしたら、コメントで一緒にお話ししましょう。どの食べ物を最初に取り出したか、実践後の感想も聞かせていただければ、本当に感謝します。皆さんのお話を待っています。